あれ？戻ってない？なんでやねん、あ、なんでやねん、なんでやねん、なんでやねん。え、戻った？もうおかしい、ほんまに。Wi-Fi が悪いんか、スマホが悪いんか、天が悪いんか。イレブンにせんといけんってことなんかもわからん。どういうこと？戻った？ OK。 じゃあ今からウザを探します。 UZUG UGA。よし、 OK。 テンテテンテテテテンセンティーみたいな。ただいま、戻りました。もう普通止まってた、やばいよね。これで止まってたやばいよね。カンチさん、だるまありがとうございます。よし、歌歌ったらすごいことになりそう。すごいことになるかな。まあ、いっか。それではろうそくチャレンジ、うざの練習バージョンね、リハーサルいきたいと思います。どうぞ。こんぐらい、こんぐらいでやる。あ、ろうそくチャレンジ。うざ、ルールはこのろうそくの火を消さずに歌い切れるか。さあ来い。こんぐらいね、こんぐらいの距離。最後に言う
やった、めっちゃ短くなった。ローが足りんくなるかと思ったすげえ、緊張する楽しいねえ、これどういうあれ効果があるんや効果があるんかなでもアユは揺らしたらいけんって言われとった。そう、分からんけどね分からんけど、あ、やばい、ルーが壊れちゃっためっちゃ短いこんだけしかないんだもん、ローがちっちゃすぎるよね。もうちょっとなんかでっぷいの使っとったもん、ほんまにI love you, I love you. よしどういうあれなんかねでもこうやってろうそくの、あーやばい、なんで落ちるん。ろうそくの火を消さない、揺らさないように、そう、 I love you を歌う練習しとったんよよくわからん。でも息で大事じゃない、大事なんじゃないんやかね。だってね、息を前に出さないと声量がとか言われるもんまあいっかまあいっか楽しい、でも面白い。トゥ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 。うん、あとはどうしよう、スタジオ、でもスタジオ公演、そう、ただやりたいんねスタジオ公演の歌をやりたいだけ、ただチュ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 、やべ、これなんか不安定やな、この子。どうしよう、じゃあ練習、あと1曲練習しよう。じゃあね、クロスクロスでいこう。あ、ディアジェ、あ、ディアジェもあるか。ディアジェってこん中入っとるんかな、歌ったことある気がする、でもないかいな。ディアジェ懐かしい。ディアジェ2番歌えるか全部2番歌ったことないからさ、想像。ディアジェ、ありましたディアジェ、じゃあちょっとロマンティックにしてみるね。ロマンティックにこの電気をまず消してあっちの電気は消してくる。あ、待って、そしたら真っ暗になるから一旦いや、ここの電気を、まああれ電池がないのでつかないんですけどあ、ここはまずつけとこう、1個つけとこう。で電気は消してきますそう、電池を変えてないからね。よしロマンチックな感じで、それではここの電気を消しまして、あー、なんか怖いね。ミュージック、ダディン、後ろもついてるはずなんよね、本当は。ついた、いけてでーんロマンチックカラオケ、それでは聴いてください。ディアズエディアチェフリム、あ、消えたスタートした
ダメだよ、すぐゲームオーバー。やっぱフーダメだね。フーちょ、フー話そう。よいスタート。ちょ、もう一回もう一回気を取り直して最初からいや面白い。振り向いた君だって ふが来たんだもん。振り向いた君は。よし、気を取り直して、それでは聞いてください。 DRJ DRJ。揺れましたね。眩しい眩しい。どうだった、なんか懐かしい。 DRJ DRJ 好きや、懐かしいパチパチ。え、どう、歌えてた、なんかめっちゃ何年ぶりって感じDRJ 何年ぶり最後消すのハマったわ、ちょっと楽しい。教えちゃー
めっちゃさ高いんですよ、あそこ2番の初めとかにあるとこ、チェーイってめっちゃなんかめっちゃ高いとこあるんよ。 Dear M M マリア愛すべき人がいて傷を負ったすべての者たち準備しなきゃ、ろうそく？いや無理やろ、みんなさ踊りながらやれば無理やろめっちゃさはあはあはあ言いよるけ無理やすぐ消えるよ多分野蛮な求愛終わりとかもうやばいやばいよあゆの歌アソーロングフォアがいいな。どうしてしかもめっちゃなんかすごい LED のあでー確かにそれだったらあれかもね。電気つけます。どうして泣いているの。楽しい。じゃあ明日やろうかな。明日もうろうそくがねもうないんですけどそう、あとこんな短いのとか俺とないんですけど、明日やろうかな。なんかできそうじゃない、普通にふがなかったらできるよ。ふそう、リアジェイ振り向いたそう、しょっぱなからフがあったけん消えたんですけど、フが出てこんかったら多分いけるよ最後まで。ヤスベイさんハートありがとうございます。そう、フがなかったらいけるやった。フに気をつけたらいいよ、フに。ヤスベイさんハートありがとうございます。じゃあ明日スタジオ公演のスタジオでやってて曲を思い出しながらそうスタジオ公演を行う歌だけ、吐き出しとかな、そう息をふうみたいなううとかも危なかった、なんかう意外にスタジオ公演の曲を明日はろうそくチャレンジしようと今のは練習でした。今のはお練習。カズリンバラありがとうございます。そう、平成の歌姫あゆ様はこのろうそくチャレンジをニューヨークでやったらしいですよかっこいい、これをニューヨークでやったかっこええわ。あとこんなこともやってた、パンチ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 こんなことをやってたどうして笑ってるの。手が真っ黒になった、なんかなんでや、これ何。ねえ教えて、いつから大人になる、いつまで子供でいいの。ウキウキ、よし除菌終わりうわーえ、なんかこの黒いやつめっちゃなんか取れないんだけど、ろうそくのいやろうろうろう、除菌しました。ガチャえ、やばいかな。いやなんかそう、あゆさん、あゆ浜崎あゆみ様ね、あんま分からんけどさ、歌がいいんですよ、歌、とりあえず歌、歌詞あれをなんだ、デビューする前に考えた歌詞って考えたのはすごい、普通にすごい、感動しちゃう感動しちゃうんですよ。そう、だからそっかそりゃそっか
れんけど一生アリサがやれって言われたらあれですよ、まあ、やるけど書くけど、あえダメってなって多分違う方に書いたやつがデビュー曲になると思う。そう、自分で書いたのはもうテッキャってテッキャッキャッテッキャってなってそう普通に違う作詞さん作詞家さんが作ってくださった歌詞のやつがデビュー曲になるじゃん普通は。なのにそうで、そういう勉強とかしないじゃないですか、歌詞作る勉強とか。なのに自分の感性だけでこうねそう書いた歌詞がすごいよ、すごくない、そのデビューする前の気持ちそのライバルがどんどん迫ってくるみたいな。そうあゆのソロデビューの何横にはな、4人のね何友達みたいな人が入っとる4人のダンスボーカルユニットもおったんですよねそうだからその何その競争みたいなライバル的なこともすごいよな、すごい、それに全部感動した全てそう、あの4人は何なんですか、後のあゆの友達とかが入ってた、このもしかしたらあゆがセンターに入って5人グループになる予定だったかもしれんみたいな、その4人グループはないんですか後の何なんあの4人は。マックスっていうグループなんですか。うん、TRF OTF マックス、はにゃかゆOTA ドラマでは OTF で出てきたんですよ、 OTF OTF TRF はでも最初先でしょ、あゆより先でしょ。そうだって歌ってたもん TRF さんの歌マックスっていうグループ?ふぅー、割と流行ってた。じゃあ、マックスと戦ってたってことか。あゆ?アムルちゃんと同じ。ふぅーん。ふぅーん。いいね。広島弁の歌詞を書いて。なに、アリサが?笑った。広島弁がさ、あんま分からんのやけど。広島弁があんま分からん。そう、どれが広島弁でどれがなんか何そのなまった弁みたいな感じか。相川七瀬さんはそれな、先やったよね、あれさ、そこら辺のなんか何先やととか分からんけど、そうとりあえずそんな感じっていう、何夏メロは知ってるよ。ああなるほどなるほどに、なだだだだなだだだだ、簡単だけど笑っていたい、あなたの愛が欲しいよ、トゥトゥントゥトゥトゥントゥントゥン、トゥンチュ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 、それも好き、それも好きですよ、それがデビュー曲だよね、ポーカーフェイス、ポーカーフェイス、久々に聴きたくないいやいいですよね、ずっと聴けるもん、ボーイズ&ガールズも聴ける、フィアンクス言うてない、誰も言うてない
誰も言うてない。え、アリサ広島弁言ってる？なんか全然分からん。いつ言ってる？相馬さん、だるま、ありがとうございます。だるま、だるま、だるま、ガールズ、ガールズ&ボーイズ、ガールズ、羽ばたき出した僕たちの上に、ぬぬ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 、輝きだ輝き出したんか、間違えた、羽ばたいてしまった、輝き出した、ほぼ広島弁しかない。嘘だ、ジョージ嘘、あ、ケン、ケン、ケンって言うてる？でから、でから、広島弁なのそれ、マジマジまずい、広島方言か、嘘だ嘘だ、広島弁の方言なんかおっさんみたいじゃないおっさんみたいだよ、絶対九州、九州か関西の方が可愛いって、絶対九州か関西の方が可愛いよ絶対に。だから、でから、でから、でから、じゃから、わからん。でも広島弁の歌あるんですよ、先輩さんのパイセンの歌頑張るけんっていう、けん、そのけんは広島弁だよね、頑張るけんっていう歌があるんよ、めっちゃいいけどちょっと忘れちゃった、どんな歌だったっけ、きゅっ、待って、寝てきな待ってね、だーだー、球場の空を渡り、風になって行きたい、離れてもここにいても、私は頑張るけん、なななななで、ちょ忘れちゃった、そこしかわからん歌詞が、頑張るけん本通りまで行くんよみたいな、なななな、バラード系、頑張るけん、兵庫県やめてくれ沢間さん、ハートありがとうございます。金サイヤー、こっちに金サイヒッピーさんは確かにめっちゃ広島弁ソングって感じ。相馬さん、ハートありがとう。アリサ、レインボー知ってますか、ヒッピーさん広島の、そう、何、歌手、ボーカリストなんていうやん方なんですけど、そう、アリサめっちゃちっちゃい子バックダンサーしよったんよ、そう、ガチ結構ね、結構あのセンター付近で踊っとったけんね、結構めっちゃ人数おったけどね、そう、バックダンサーしようたけん、でででで、君が大好きさ、もし今会えるなら、でででで、何かでも雨でもレインボー描から、君への空へ広がれいらレインボー、羽ばたく愛が来るさ、今すぐ行くさ、ちっちゃっちゃフルで踊っとったよね。フルで踊っとったよね、アリサ。そう、なんか、いや、アリサもあんまり覚えてなかったけど、そう、昔の動画とか見返したら、踊ってた、踊ってた。君が大好きさ。わはー、でんてりてりてて、てりててて、てててててそう、踊れとったんや、全部。忘れちゃった。それの始まり君が大好きさ、アッシュとはまた違うんやけど、そう、もう一個ダンス教室みたいな
ダンススタジオみたいなあって、そこの発表会、発表会お披露目発表会みたいな感じのがあって、ヒッピーさんがこうスペシャルゲストで来るみたいな感じでオーディションがあったんよ。バックダンサーのヒッピーさんの後ろで踊るバックダンサーメンバーオーディションみたいな、それやったらの受かって踊ってたんやで。こうやって君が大好きさ、もし今会えるなら、僕は真夜中でも雨でも綿棒映画かな。めっちゃいい曲、いい曲バックダンサーわはーだだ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 だやればできる子。YDK YDK やればできる子 YDK。 できないのはできないのは何とかなのに、できないのは。そうそう、リップ、待って、今スマホだから変える、タブレットにしなきゃ。ちょっと待ってよ、いて、スマホからこっちに切り替えるときはどうしたらいいんだよ。待って、これを一回消せばいいのか。タブレットちゃんのやつを、10年、今から10年前、何歳、そんな前じゃないよ、小学校よ、小学校。今から10年前で5歳ってことじゃん。5歳は、でも5歳の頃からなんか踊りながら手振ってたけどね。なんかめっちゃびっくりした自分でも。そう、4歳か5歳の頃の踊ってる動画見てたら、そう手振ってたよ。よし、切り替わるか。ドゥルルルル、できました。タブレット、タブレットです。タブレット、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 お、できました。ありがとうございます。今回は、それが可愛くないんですよ。それがめっちゃ、めっちゃ、もう、ぷっくり。そう、ぷっくりしてたらなんか可愛いと思うじゃん。全然可愛くない。うん、ただの太っちょ。おデブちゃんやった。チュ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 ッハン。てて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 ん、てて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 て、え、なんで知ってる、マットさん、なんで知ってんの。相馬さん、小判ありがとうございます。あー、ハッシュタグアリンコメールで、そう、ハッシュタグアリンコメールで返信をしていきたいと思います。仏壇仏壇のやつそういえばママがこれしかないけ、ちょっと笑われるかもしれんとかよさ笑った。でっちゃん、だるまありがとう。え、そう、ルリルリ、なんで知ってる、マットさん。トゥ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 、ハゼ、うわうわハゼ、あかんな魚。え、なんか食べたことあるかもしれん。え、ハゼってさ、一回は誰しも食べたことあると思う。え、なんかイワシとなんか似てるね。イワシかもしれん、ハゼとイワシ
飛んでみようよ。ひよこありさに恋してる嘘を売れてぃ。売れてぃ。売れてぃ。うん。売れてぃ。独り言我慢してるから。モネちゃん。嬉しい。ひよこの腕の部分ちゃんと出してから。モネちゃん、売れてぃ。ハロプロ研究者だわ。あれ、え、あれってどうやって見るん？アリさん見たいんやけど。あーね、なるほど。そういうことか。ルリー。わ、すごかったよ。めっちゃ仲良かったよ、アリさん。そう。パン！腹がかい。それダンスがうまかったね。そう。バトンができるみたいな。なんか。身体能力がやばやばだった、なんか。そう、あ、頭良かったね、なんか。そう、いつもバカにされてた、なんか、アリサがバカすぎて。バカすぎて。BS ってなんだっけ？え、あれですか？歌唱力みたいな見れる？ファイナリストライブのやつも BS だっけ？あれは CS？ BS か。BS 見れるんかな？BS、CS 見れたら BS 見れるとかある？カラコンやろう、ハートありがとう、ハートCS 見れたら BS 見れるかな？見れる？おおおお、なんで見てこわんかったんやろ。マジ？ありがとうございます、教えていただき。TBS。 なるほど。あ、 BS はみんな見れる。ああ、アホなん、なんだ。うんうんうん。ルルルルル、課題頑張った、アリサ偉い、イエーイ。かわいい、元木くんの犬かわいい。海外ガール、YouTuber、 かわいい。めっちゃピンクいね、お部屋。こ、ほんまにこんなお部屋に住んでるの？めっちゃピン、全然、光通って全然見えない。STU 初も BS。ああ、そっか。もうわからんね。ようわからん。いろいろ難しい、テレビは。CS、BS、TBS、TSS。いろいろあるんですね。ツイートして、ほんと？新しいツイートを見に行きます。おぉ、ろうそくじゃね、楽しかった。ありがとう、明日もします。明日は、スタジオ公演の、何、セットリストで、ちょっとやってみる。やってみます。ピンクの、いや、ヘアアリさんをピンクにしようとは思ってないんですけど、そう、かわいい。憧れよ。かわいい。かわいいぜ。日曜日の深夜にやってるよ。ね、なんか、番組名とかある？録画しとかなきゃね。それは。ゆきりんさん、カラオケ配信でー。ふふん。亀山ろうそく？なんそれ。なんかこんぐらいでかい、なんかろうそくがいいの。細すぎ、なんか細すぎる。しょぼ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 ろうそく。ドゥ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 。アオベのマスクが届きましたぜ。いいね。顔にフィットしてつけ心地めっちゃいいから期待しといた。すごい、アベノマスク届いたんや。ちょぎょい。ツイッターリプして、ほんま？どこだ？アリンコメール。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 え、どこ？マットさん、どこ？ミネオシアリサ？マスクだ、アリサも届かない。
届かにゃーよー。初見です、ありがとう。ハロドリ、ハロドわかった録画を頼んどきます。ハロドリハロシュン、 OK、 ありがとう。初見ありがとうございます。しのちゃんかな、ありがとうございます。 STU48 広島県出身のありちゃんこと三浦翔さんです。よかったら右上のハートをポチッと押してルームフォローお願いします。イエイ、ありがとう。しのちゃん見に来てくれてありがとう。マスクも17届かない。おりそもな気がする。アンジービー新作アップじゃ嘘、本当？跳ねかよ。ありこめる。つぶやいた。感動ちゃんありがとう。感動ちゃん。どこだん。ノート？ノート放出中。嬉しい。アリサやん。ノート、これ知ってる。サッシーさんもやってるやつだよ、ね。なんか雪にさんもやってなかったっけ？ノート？すごい、ありがとう感動ちゃん。嬉しい。ありがとう。ありがとうございます。広島はだいぶ、あ、そうなんや。なんだ。なんだ。遅いな。ルリーは1個上です。アリサが1個下。そう、アリサの方が1個下やったな。2個、いや1個上かな。1個上。5分前、ほんまや。ではキャッチフレーズいきたいと思います。アリちゃん推しになるのはアリサ号出航。はい、ありがとうございます。高校1年生のアリちゃんこと峰吉アリサです。イエーイイエーイパワーいで、イエーイ、ありがとうございます。ではスペシャルギフトを読みます。パンジャラさん、カラコン野郎、てっちゃん、相馬さん、ダイナーソー、サイモンさん、まさつぐさん、ゆりちゃん、ゆうぼうさん、かのみちゃん、くりちゃん、やすべさん、てっちゃん、ひとりごとさん、かあさん、ギフトありがとうございます。イエーイ。絶対これ全部表示されてないですよね。オーマイガー、なんということだ。ごめんなさい、たくさんギフトくださった皆さんありがとうございます。ではでは、ランキングもいきたいと思います。ランキングは13位ヒデさん、12位ネイビームくん、11位ティガー、 10位ヒゲのマサさんで、9位パンデラモンスターさん、8位カンちゃん、7位ゆうぼうさん、6位相馬さん、5位ひとりごとさん、4位てっちゃん、3位タイモンさん、2位母さん、1位はやすべさんです。ありがとうございます。イエーイ、ありがとうございます。パティパティ、ありがとうございました。皆さん、明日はスタジオのやつを、スタジオの、なんだ、曲、スタジオ公演でやってた曲を歌おうかなと。ろうそくチャレンジしながら歌おうかなと思っておりますので。楽しみ。よかったら見に来てください。別にまあ、ろうそくの、まあ、火が消えんかったらいいよってことにしよう。絶対消えんよね、あれ。風がなかったら絶対消えんと思うので。まあ、ロマンティックカラオケみたいな感じで、やりたいです。ぜひ、よかったら見に来てください。えい。
あもりおじさん、バラありがとう。バラよろしくお願いします。スタジオのセットリスト振り返ろうの回みたいな感じでやりたいなと思いますよかったら見に来てください。それではまた明日。ありがとう、ありがとうございました。今日もまた明日お会いしましょうバイバーイ、ありがとうございました。おやすみなしおやすみなし、またね、ありがとうございました。ん58分だった58分じゃないかよ。パンデラさん、音符とハートありがとう。音符ハートありがとうございます。だるま、音符ハートだるまありがとうまだ50、あ、59分だったありがとう。おやすみねおし、グッドナイ、グッナイ、グッナイまた明日も頑張りましょう。そうか、月曜日やったんか今日。明日、また明日からも頑張っていきましょう。おぉグッナイ、グッドナイ、グッナイ、おやぽみおやぽみ、ありがとうございました。また明日今日は何の曲を聴いて寝ようかな何の曲を聴こうかな。また明日、あと10秒もや。ありがとうございました。おやすみ、おやすみ寝よし、おやすみ寝よし、バイバーイ。